どうもこんにちは、フランソーです。ちょっと待ってね。はい。はじめまして。動画投稿するのは初めてなんですけど、ちょっと待ってね。ちょっと待っててね。もうちょっと待って。で、これから編集するんだけど、これから動画を編集するためだから、今度これはゆっくり実況を作りたいと思います。成田ね。で、ちょっと待ってね。痛い。よし。で、作るのはいいんだけど、何作ろうかって考えたんだけど、マリカにしました。で、あれ。表示しろ。マリオカートいいね。これを実況したいと思います。今更と思うけどね。まあいいや。8買うかもしれん。まあちょっと、まあいいや。では、ちょっと待ってね。よし。これから動画投稿するのはいいんだけど、